です。お久しぶりです。お元気ですか? Kamusta po kayong lahat? 昨日私はフィリピンから帰ってきたんですけど、フィリピンに行ってた時は私が一番好きなフィリピンよりママのアドボを食べることができなくて本当に残念でちょっと悲しかったですだからフィリピンに帰る前にスーパーマーケットに行ってアドボを作るのに必要な材料とかを全部買いまとめて帰ってきました。で、今日は今何もすることがないからアドボを作りたいと思います。では始めましょうまずは材料の紹介をしたいと思います。こちらは紫の玉ねぎです。多めに切ってしまいましたでも大丈夫です。全部使います。で、こちらはニンニクです。ニンニクの1、2、3個ぐらいです。いいですか？で、次はこちらは鶏肉です。鶏肉のアドボが一番好きなので鶏肉のアドボを今作ります。で、次はブラックペッパーです。こちらはホールになっているブラックペッパーです。パウダーのブラックペッパーはあまり好きじゃないのでこれをいつも料理に使います。で、次はラーレルです。ラーレル、こちらはね、どこやったっけ、イトーヨーカートで買ったんだけど名前はガバンローリア、アメリカ産です。フィリピンのローリアとちょっと違う匂いがするんだけどまあちょっと似てるからこれでいけるかなと思いました。で、私だったら緑じゃなくて茶色方が好きなんですよ。でも茶色いがないからこれで OK です。で、私の好きなダトゥプティのビニガー、これはフィリピンで買ってきました。ビニガーとシルバースワンのシルバースワンの醤油です。シルバースワンの醤油はテーブルスプーン、普通のスプーンの8個分で、これは4分の3のコップの4分の3が必要です。はい、では始めましょう。まずは鶏肉を鍋の中に入れます。油とか何もつけずに入れます。その後はさっき切ったガーリックを入れます。ガーリックと玉ねぎ、砂糖、次はこっち。いっぱい入れます。ブラックペッパー大好きだから。と夜、これはね、
アドボがいい匂いするためにつけるものです。こういうものです。いい匂い。とその後は本当はチキンブロスキューブが必要だったけど、チキンブロスキューブがなくてこれを買いました。沸きました。沸いたらひっくり返します、お肉を。そしたら全部美味しく作れます。甘いアドボが好きな人たちは砂糖かパイナップル入れてもいいんだけど、私はどっちかというと甘くない方が好きです。鶏肉ができるまで待ちます。もうだいぶ沸いてるんですけど、まだ全部ちょっと茶色くなってないから、全体的に茶色くなったらフライパンに移そうと思います。まだ今はまだまだできていません。あと10分ぐらい待ったらいいと思います。もうできているので、今からフライパンで移してもう一回料理をします。ガーリックと玉ねぎが茶色くなるまで待ちます。そしたら鶏肉を移します。フライします。さっき作ったソースを使います。できましたよ。食べましょう。